雨音がそうさせる。久世聖歌。雨が降りしきる朝、外からミャーミャーと愛らしい声が聞こえる。今日は雨だよ。お家の中にいるの？それとも外？付近のお宅の猫かもしれない。それともお腹が空いて外猫が泣いているのか。外に出て確かめようと思うが、もしびしょ濡れで佇む猫を見たら、余計にいろんな思いが駆け巡る。もし困っているなら、ここまでおいで。本当にここにたどり着いたら。そんなことを思っている間に、鳴き声は消えていた。そうか、よかった。安堵とともに、ほんの少しの憂いが残った。